こんにちは、かほです。今回は武甲山の山頂で作って食べた二郎系ラーメンを紹介します。過去一ハイカロリーかもしれません。まずは二郎系ラーメンに欠かせないもやしを茹でます。こんな感じでメスティンに水を入れます。はい、ということでたっぷりのもやしをこんな感じで茹でていきます。それではもやしが茹で上がったので一旦鍋から取り出します。今回はメスティンの蓋にもやしを置いておきます。蓋があるとね、こんな風にも使えるのでめっちゃ便利ですよね。二郎系ラーメンを知らない方もいるかもしれないので軽く紹介すると、東京にあるラーメン二郎というお店が元になっているラーメンみたいです。油が多めの豚系のスープに太麺、そしてその上に山盛りの野菜が乗っていて、ニンニクや背脂のトッピングができるラーメンだそうです。はい、それではもやしを茹でたお湯で麺を茹でます。今回使うのはインスタントの二郎系ラーメンです。麺はこんな感じの太麺です。私としては麺は割って入れない方がいいですね。数十秒待つとこんな感じで麺が柔らかくなって、箸で押せば鍋の中に入ります。麺を割って入れると麺が短くなってラーメンの美味しさが半減する気がします。今回は麺が太いので茹で時間が5分です。そして二郎系ラーメンにはもう一つ欠かせないものがあります。それがこちら、厚切りのチャーシューですね。これは冷凍して持ってきたのでちょっとね、冷たいんですよね。なので少しお湯に入れて温めようと思います。チャーシューが温まったのでちょっと横にどけておきます。それではここにスープの素を入れます。お水を少なめにしているので全部入れるとちょっとしょっぱいかもしれません。そしてこれは油ですね。なんだかラードみたいですね。本当にね、こってり系のラーメンなんですよ。はい、結構スープの色が濃いですね。ここに先ほど茹でたもやしを乗っけます。チャーシューもね、豪快に2つ乗っけちゃいます。ということでこちらで二郎系ラーメンの完成です。はい、できました。こんな感じです。まさか山の上で二郎系ラーメンがね、食べれるとは思いもしませんでした。もうね、もやしがいっぱいで麺を持ち上げるのが難しいですね。それでは早速食べていきますよ。これはね、とっても美味しいです。こってりの醤油のスープが太麺によく絡みます。今度はもやしと一緒に食べてみます。もやしのシャキシャキ感とさっぱりとした感じがいいですね。次はお肉です。この厚切りチャーシューめっちゃ分厚いです。最高ですね。口の中に広がって
ハイカロリーっていうね感じがします。このスープはパッケージにクセ強と書いてあるくらいニンニクが効いていて、かなりこってりした感じなんですよ。だからもやしが入ることによってこってりしすぎずに飽きずに食べられます。ラーメンを割らなかったので麺がちゃんと長くていいですね。今までの動画だと結構ね割って入れてたんですけど、割らないのが最近見つけたポイントですね。実は私は二郎系ラーメンをお店で食べたことがないんですよ。ちょっとね一人でお店に入るのは勇気がいるかなって思ってたんですけど、インスタントでも結構ね美味しいので、お店でねぜひね食べてみたいと思う今日この頃です。今更ながら麺を見せるとこんな感じで、すごく太いんですよ。普通の麺の 2,3 倍くらいですかね。最後にスープを飲みます。これがねニンニクが効いていてパンチがあって美味しいんですよ。ただこれ以上飲むとねちょっとね危険かなと思ったので、スープは持ち帰って処理しようと思います。はい、ということで水の入っていたペットボトルに残したスープを入れます。今回はねちょっとスープまでは飲みきれませんでした。はい、ということで今回はこれで終わりです。バイバーイ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンお願いします。